源流のブレロ・ボスネ・ボスナ川はボスニア・ヘルツェゴビナを流れる川で、ボスニア・ヘルツェゴビナ国内を流れる3つの重要な河川の1つである。他の2つは、ネレトバ川、ブルバス川などで、ボスナ川は全長 271km の長さを有する。ボスニア・ヘルツェゴビナ領内を流れる河川では他に、ウナ川、北西部を流れるサバ川、北部を流れるドリナ川が有名である。 ローマ時代にボスナ川はボッシニア、バスイヌスと呼ばれ、イリュリア語ではボソナと名付けていた。両方とも流れる水を意味している。ボスナ川はボスナ川渓谷を形作る。ボスニアヘルツェゴビノの工業の中心や100万人近くの人が住む地域を形成し、主要都市はボスナ川沿いに立地している。主な支流となる河川はジェリエズニツ川、ミリアツカ川、 コイニツァ川、ラシュバ川、ゴストビッチ川、ウソラ川、スプレツァ川などである。ボスナ川の源流はサラエボ郊外にあるイグマン山麓のブレロボスネである。ブレロボスネの泉はボスニアヘルツェゴビナの主だった自然的ランドマークになっており観光地になっている。ボスナ川は泉を起点に北方向に流れボスニアの中心部を通り最終的には ボサンスキャマ松でサバ川に流れ込む。ボスナ川は、ボスニア・ヘルツェゴビナ領内だけを流れる。国内河川で、サラエボ県、ゼニツァ・ドボイ県、ドボイ地方、ポサビナ県を流れていく。途中、ビゾコ、ゼニツァ、ドボイ、モドリチャ、ボサンスキャマ松の都市を経由する。ありがとうございます。